まあ男子高生はこういうのも気になるよな。もう女子ってそういう自分ですることはするのかっていう。でもする子の方が多いんじゃないかな。そう周りと話しててそうだった。うん、でもなんかパメではあんまいないかも。その学生時代はどうだった。多分みんなこれ学生の時聞いてるから、でも大人になったら結構みんなやってると思うのよ、うん、一人暮らしとかにもなって、うん、結構そういう自由の時間もあるってさ、うん、まあ、興味が湧くからそういうのやると思うんだけど、いやわかんない、やってないんじゃない。そういう話はしないの女子同士で。しない。あ、しないんだ。あんまそのあやたちは下ネタとかは話さないグループだったから、うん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 、全然わかんない。あ、そうなんだ、うん、意外と学生の子はまあやってない子が多いのかもね、うん、なんか俺らの男子高校生の時は、うん、いや女子ってみんなやってるっしょ、うんうんうん、やばくね、うん、とか言う話してたんだけど、うん、想像以上に女子はやってない可能性あるの。しかも多分覚えてないと思う、まだその良さを。はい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 、はい、そんな経験もしないよみんな、うんうんうん、良さがわかんないから、うん、あやはもう完全に食欲、うん、はいはいはい、はい、全てが食欲と睡眠、うん、JK はこれだけだと思う。だからみんなさ、ね、結構さぽっちゃりな子多いじゃん、足ちょっと太かったりとかさ、けどさ二十歳過ぎたらさ周り結構細くなってる子、ね、多いじゃん、うんうん、そうなんだと思うマジで。なるほどね、分散されるんだと思う大人になったらそれは。ああそういうことか。けど学生の時はもう寝るか食べるかだったから、うんうん、あんまいないと思う。あそうなんだ、うん、まあそういう子ももちろんいるけど、うん、半分以下だと思う、うん、って感じ。夢は見ない方がいいかもあんま。うん、だってよ俺も夢見てたからで、あとこいつらがうるさいからだんだん声量上がってたこいつらに負けないように俺らめっちゃ大きい声で話してる